こんにちは、ミゴー YouTube です。今日はミゴースタッフが実際にお客様に直撃インタビューをして、そのお客様のお悩みにお答えするというコーナーです。それでは早速インタビュー動画をチェックしちゃいましょう。原宿竹下通りで聞いたファッションのお悩み解決しちゃいます。メンズ編とかストリート系にちょっと足踏み入れようかなと思ったけど、はいはい、古着屋さんみたいな感じで難しい。新品の服とかの方が普通に合う。ユーズドライクに合うアイテム教えて、そのことです。ユーズドライクに合うアイテム、なんだろう、何かありますか。古着界隈でもかなりカーディガンっていうところがトレンドっていうところで、売れてきている商品で、以後の商品でもドロップショルダーカーディガンだったりとか、ヘアライフビッグカーディガンだったりとか、カーディガン中心のアイテムを打ち出しているところもあるので、アウター感覚で着れる部分でもあると思うので、バシッと着てもらって、ルーズなシルエットでスタイリング組んでもらったら、より古着っぽく見えるのかなって思いますね。カーディガンなんですね。スウェットとかそういうイメージあったんですけど、カーディガンになったの。冬やったら1個いいダウン欲しいなと思って。はい、冬に着れる主役級のダウンジャケット発売されますか。これはされます。発売されます。10月末ぐらいですね。リバーシブルのタイプ、ダウンではないんですけど、中綿のジャケットは発売されます。ちょっとチェックしてもらえれば。はい、チェック。彼女とデートするときどんな服着たらいいですか。デート服のおすすめ教えて、過去彼女と。なんかストリートよりきれいめの方が受けは良さそう。きれいめ着てっちゃう服だと、きれいめが合わない。でもきれいめだったらね、万人受けしそうですよね。私はヒョウ柄着てほしいです。一番は彼女がいいと思う。彼女と一緒にお買い物に行って、彼女にも選んでもらって、もうそれを着ていけばもう絶対間違いないかなと思うので、一緒にウィゴンで来ていただきたいですね。確かに。はい。古着に合う帽子、袋とかだとちょっと無難なんで、色物の古着に合う帽子をどういうのがあるのかなっていうのを知りたいですね。古着に合うカラーものの帽子を教えて、とのことです。うちの商品で、ロゴチームキャップっていうものがありまして、バイカラーで、ツバとボディのカラーが違うものだったりとかあるので、その辺させていただければ、かなり上級者にやれるのかなって思います。はい、で、今回のインタビューでね、ユーズド好きがすごい多かったのと、着方がわからないけど、まあ、買ったみたいな人が多かったんですよ。この2つどう思います？お二人は店員さんも聞いてほしいと思ってるんで、聞いてほしいですね。僕らゾーナ川崎プラザ店にいるので、よかったらちょっとお待ちしてます。ウィゴーの商品でもやっぱり古着をオマージュした商品っていうのがかなり多くあるので、それとあと古着を取り扱ってる店舗も何店舗かあるので、古着も楽しめて、まあ、新品の商品も楽しめてっていう楽しみ方ができると思うので、ぜひ店舗で足を運んでいただきたい。はい、お二人ともありがとうございました。また見てね。バイバーイ。